本当にこんな狭いところで有観音ショーするの？正直思っている方はいらっしゃいますか？せーの、ほぼ全員ですね。大変申し訳ございません。ただですね、こんな狭いところでイルカのショーをするんです。っていうのももちろん理由がございまして、当然、イルカのショーなんですが、夏の暖かい時期になりますと、向こうにあるイルカ池っていう自然の海に作用した自然プールの方で行っているんですが、この冬の寒い時期になりますと、こちらの川は、水温の方がぐーんと下がっていって、一番低い時期で、水温6度になってしまうことがございます。で、当園で飼育しているイルカさん、バンドウイルカという種類、このバンドウイルカ、平均水温が約18度前後の暖かい海を回遊しているイルカさんでございます。ということで、冬の寒い時期に、イルカ池で生活をしておりますと、風邪をひいてしまったり、また体調を崩してしまうイルカさんが後を絶ちません。なので、冬の寒い時期は、こちらのフリッパプール、このプール、こう見えまして、温水プールとなっております。ダイナのこのプールの水温は、平均約16度前後。ということで、かなり暖かいです。で、この寒い時期は、こちらのね、暖かい温水プールでイルカのショーさせていただいております。まあ、お客様方には立ち見という点、また狭いという点 で大変ご迷惑をおかけいたしますが、まあ、イルカさんの命を守るため、何とぞご理解いただきますようにお願い申し上げます。なので、狭いということで、その分大変間近でイルカさんご覧いただくことができますので、この近さをね、ぜひお楽しみいただけたらと思います。ただ、違いがゆえのデメリット、どの場所も水しぶきがかかってしまう危険性がございます。他の水族館、動物園などに行きますと、この辺は危険エリアですよとか、あの辺はスプラッシュゾーンですよと書かれた場所があると思うんですけども、こちらフリッパープールにおきましては、そういうものは一切ございません。なぜなら、どの場所も危険エリア、スプラッシュゾーンとなっているからでございます。はっきり言いまして、安全地帯がどこにもございません。なので、どちら様も水しぶきの行方、十分にご注意いただきますようお願い申し上げます。重ねて申し上げますが、こちらフリッパープールは逃げ場所がどこにもございません。また大変申し訳ないんですが、本日イルカさんたち新年ということでかなり浮かれております。いつどこで暴れ出すのか私にも全く予想がつきません。急に大きな水しぶきがお客様方にかかってしまう危険性もございます。十分にご注意いただきますようお願い申し上げます。作りが狭いプールということで、ダイナミックなイルカのショーというわけにはなかなかいきません。この時間はお客様方にイルカさんについてもっと踏み込んで知っていただくイルカ教室的に説明させていただきます。まあ、実際のアートの場面いくつか出てくるかもしれませんが、できる限りを精一杯頑張っていきたいと思いますので、最後まで温かく見守っていただきますようよろしくお願いいたします。はい、大変温かい拍手ありがとうございます。ちょっと私、不安が残りますが、さあ、それでは。
けましておめでとうございます。この時間僕たちも一生懸命頑張ります。応援よろしく。元気にご挨拶することができました。さあそれでは頑張ってくれるようですね。早速ショーの方を進めていきたいと思いますが、ショーといえばね、やはり私とも仲が良くなければいけません。さやてくん、ひろくん、この時間も一緒に頑張っていこうね。はい、仲良く握手よろしく。チームワークもバッチリと決まりましたところで、まずは明るくウォーミングアップ、輪運び対決。今から投げるこの3つの輪っか、どちらが先に取ってきてくれるかといったシンプルなルール。さあお客様はどちらが速いのか予想を立ててみてくださいね。じゃあ颯くん、キアヌくん、準備1についてよーいスタート。いきなさい。さあ投げられた3つの輪っかに向かって、まずは颯くん、はるまくん邪魔しないでくださいね。はるま君に輪っかを1個奪われてしまいましたが、その間に颯君がドリーン。あらあら、ひらら君頑張れ。ひらら君1ゲット戻ってきて、ここ。2着はひらら君です。さあこの時間ちょっとはるま君の豪快が加わってしまいまして、颯君が1着で勝ってまいりました。ひらら君もね、なんとかはるま君から輪っかを取り返して3つの輪っかを運んでくることができました。さあこの輪運びなんですけども、実はイルカさんは輪っかで目で輪っかを見て追いかけてきたわけではございません。というのもイルカさん、あまりお目目はよくはありません。水中での視力、人間でいうとこの大体 0.1 ぐらい、水面上に置かれると 0.08 まで下がってしまいます。なのでぼんやりとしか周りが見えていないです。さあそんな目が悪いイルカさん、どうして普通に水中で生活ができるのかといいますと、実はイルカさんはある特殊能力を使って生活をしております。さあそれではここでお客様にイルカクイズでございます。このイルカさんの使っている特殊能力、僕私知ってるよってお客様いらっしゃいますか。せーの、はい。僕早かったね。わかる？こっち向かって大きな声で。学校図書室？学校図書室の何？なんですよ。さあそれではもう少し踏み込んでイルカさんに行ってもらいましょう。今からほんの少しだ。
ないですけども、イルカさんこちら水中に上陸、その姿形をご覧いただきたいと思います。さっきの部分上がっておいて、よいしょ、はい、上陸してくれました、キラトくんです。月光下の猫にルトくん丸まった時、さっき等しい両手とかにいる小さな胸びれ、これは方向転換やブレーキに使われています。また背中を高くなっている背びれ、こちらは水中で高速移動するカードのバランスを保つ役割、尾ひれは推進力、ブーフィンキックなど呼ばれ、水中でものすごいスピードで泳ぐことができるんですね。には小さなヒレではございますが、大きな筋力で覆われているんです。はい、ご苦労さん。はい、ずるずるとついてきましたね。さあ、では今度はハヤテくんがこちら水中に上陸です。キラトくんとハヤテくんの体の大きさの違いを見比べてみてくださいね。じゃあハヤテくん、おいで。よいしょ。そうです、全然大きさ違うでしょ。ハヤテくん、体の体重は3メーター10センチ、体重は大台の160キロオーバーとなっております。はっきり申し上げまして、バンドウイルカという種類の中では生えていく全部でメタボなんですね。ちょっと小学部分になっちゃったんだよね。はい、ご苦労さん。はい、ずるずると進みますね。さあ、では今度は普段見えないイルカさんのお腹スカーをご利用していきたいと思います。お客様のお腹スカーと背中スカーの色の違いを見比べてみてくださいね。じゃあ生えていく、キラト君、お腹見せれるかな。180の回転、良い、はい、見えてまいりました。お腹から背中とは違って真っ白ですよね。これは水中から上を見た時に太陽の光、太陽の光に溶け込むように保護色の役割をします。またですね、薄く線が入っているのお分かりいただけますか。この薄く線が入っているちょうど真ん中には哺乳類に明かしてあるおへそで、そのさらに下には生殖孔と呼ばれる小さな切れ込み、円孔門と続きます。またこのちょこっと出てます胸びれ、この胸びれには背びれ、尾びれとは違って骨が入っているんですね。骨格標本などで見ていただきますと、私たちの手と指のように5本に分かれているのが見て取れると思います。またね、興味のあるお客様はぜひ調べてみてはいかがでしょうか。はい、ご苦労さん。さあ、それではイルカさんについてのお勉強はこれくらいといたしまして、今度はハヤテ君が大技にチャレンジをします。さあ、まずハヤテ君がチャレンジする大技はこちら、ボールを使ったサッカー。じゃあハヤテ君、行きましょう。サッカーといえばドリブル&シュートを見つけたボールをうまくドリブル、シュートで私を手元の元に返すことができるでしょうか。さあ、しっかりと誘導してよーく狙って、ここ、やだ、打て、あ、はい、ナイスシュート、お見事です。ボール、ボール打つ口先ともに丸くなっているので、この種目はなかなか難しいんですが、しっかりとシュートを打つことができました。さあ、では今度はこちら、フープを使ってフラフープにチャレンジいたします。さあ、フラフープといえば通常私たちは体にかけて回し遊ぶんですけども、ハヤテ君、回す場所が違います。どこで回すのかよくご覧くださいね。じゃあハヤテ君、行ってください。さあ、投げたフープバラバラに離れてしまいますが、ハヤテ君分かっているので上手にくっつけて、しっかりと整えて、はい、こっちこっち、頑張れ頑張れ、はい、見事成功いたしました。ハヤテ君のダブルフープをご覧いただきましたところで、今度はキラト君も加わってボールを使った種目第キャッチボールをご覧いただきたいと思います。さあ、このキャッチボール、他の水族館や動物園ではなかなか見ることもできない大技でございます。ただ大技なんですけども、はっきり申し上げまして絵面はかなり地味でございます。ただですね、まあ、可愛らしいのでぜひご覧くださいね。さあ、それじゃあハヤテ君、キラト君、準備、コンビネーションプレー頑張ってよ。じゃあまずハヤテ君からキラト君へボールをパス。キラト君からハヤテ君へ、いいのです、可愛らしいでしょ。それでハヤテ君がしっかりとパスやってるんですけども、キラト君がなかなかキラーパスでございます。さあ、見てくださいね、キラト君のこの勢いの強いパス、ハヤテ君がのんびりとパス。さあ、では頑張って一回やって、次でラスト、はい、見事成功いたしました。ハヤテ君とキラト君のコンビ
エーションプレーキャッチボールをご覧いただきましたところで、いよいよお時間となってまいりました。さあ、それでは最後の種目に移っていきたいんですけども、最後の種目に行く前にお客様方にはですね、最後の問題を出していきたいと思います。さあ、最後なんでかなり難しい問題なんですけども、皆さんの思った答えで結構です。皆さんの思った答えで結構ですので、一斉に口に出してお答えくださいね。さあ、皆さん準備はいいですか？それではいきますよ。いわゆるイルカショーのイルカさんなんですけども、ショーの中で最も得意としていることは何でしょう？結構真剣に考えてお客様いらっしゃいますが、そんなに真剣に考えなくても結構ですよ。はい、今分かったんですかね。さあ、それでは皆さんでお答えください。いわゆるイルカショーのイルカさん、ショーの中で最も得意としていることは、せーの、はい、皆さん大正解です。偶然私と同じ答えでした。さあ、それではジャンプということで、今から入ってくる9月が連続ジャンプにチャレンジ、皆さん水しぶきにご注意ください。では集中いってください。さあ、インドを走っていきまして、ダブルジャンプ。見事成功。体を泳ぎやすい入水距離。さあ、こんな間近にイルカさんジャンプ、なかなか見る機会がないと思います。お写真もちろん撮ってもらっても大丈夫です。このね、可愛らしい、かっこいい姿をぜひ収めて帰ってくださいね。さあ、ハンナ君がチラチラと動いているので、飛びに行く動画がございます。タイミングはなかなかありません。トリプルジャンプに変更、位置を高いよ、よいしょ、タイミングもパッチリと合ってます。さあ、では一回飛んで、もう一回飛んで、次にね、ラスト。はい、3本揃ってのトリプルジャンプをご覧いただきましょう。ところで大変短い間ではございましたが、それをもちまして今時間のイルカショーは終了とさせていただきます。それでは最後に今時間お礼しくださったお客様にお礼とお別れも忘れませんよ。最後のけじめできるかな。糸を揃ってシンクロナイトスイミング、逆立ちして尾びれを振ってバイバイです。これからも頑張るか、また遊びに来てくださいね。バイバイ。この時間のイルカショーは終了とさせていただきます。最後までご観覧をいただきまして、誠にありがとうございました。どうもありがとうございました。続きまして、お客様の